彩り緑、カラーユアライフ。皆様こんにちは。あなたの人生カラーで変える、カラーのイメージコンサルタント、クレオ緑です。猛暑が続いたり、大雨が降ったり、コロナもまだ明けませんけれども、皆様お元気でお過ごしでしょうか。どうぞご自愛くださいませ。こちらのコロナ対策は万全に行われております。演者スタッフの検温を行っております。換気50分に1回行っています。番組入れ替え時、スタジオ内すべて消毒しています。除菌機器を導入しておりますので、安心して生配信をお届けすることができます。鳥越アズーリ FM のスタジオは窓があります。こちらから鳥越神社が見えるんです。そのため緊急車両のサイレン、台東区の緊急放送がマイクに入ることがあります。お聞き苦しいことがあるかもしれませんけれども、どうぞご理解くださいませ。よろしくお願いいたします。ゲストをお迎えするときには、こちらの真ん中にアクリル板を置きます。そのためマスクなしでもトークをすることができます。今日も楽しい番組をお届けしたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。今日のプログラム、今週のイベント情報、歌姫とセバスチャンの皆様のミニコンサートコーナー、毎回とても人気です。そして朗読コーナー、今週のトピックと色の話、そしてゲストは若い女優さん、とってもチャーミングで可愛い方です、望月桂さんをお迎えしております。どうぞ最後までご視聴くださいね。それではイベント情報に参ります。7月に御前崎に行ってまいりました。三男が仕事で1年間いるので、いい機会だから来ないということで車で案内してもらいました。新幹線で掛川で降りて、車で君倉という人気の お茶のカフェに連れてってもらいました。こちらがお茶畑です。そしてカフェの写真は送ってありましたでしょうか。そうですね、こちらが君倉というカフェでお抹茶とあんみつをいただきました。とっても美味しくて本当におしゃれだったのでびっくりしました。1階にはお茶やお茶道具が売っているんです。さすがやっぱりお茶どころですね。美味しいお茶を毎日いただいていますけれども、本当に爽やかな気分になります。お茶を飲むととっても健康で長生きをするというふうに言われています。私の父も96歳まで元気でおりました。お茶の生活、もう一度見直したいものですね。そして御前崎海岸、とっても海が綺麗なんです。こちらは、御前崎マリンパークの海水浴場のところなんですけれども、本当に景色がバーッと見えて、この時は日曜日ですが、土曜日だったんですけれども、まだ人がいませんでした。そしてこちらは、とても海水浴場としても綺麗ということで、子どもたちにも家族連れにも人気の場所です。でも、遊具もあってタートルスライダーというのが人気だそうです。こちらは御前崎灯台、こちらは日本の灯台50選にも選ばれているところです。とっても美しいですよね。次の写真ありますか。はい、灯台の横で撮りました。夕焼けの景色、ちょっと影になっていていいかなという感じです。そしてこちらのウミガメ産卵観察会に参加しました。その時の写真はないんですけれども、こちらの御前崎海岸、こちらは赤ウミガメの国際的な、絶滅危惧種として指定されていますけれども、それの、ウミガメが産卵のために上陸してくる海岸として、日本の北限、貴重な場所と言われています。天然記念物として指定を受けているんですね。そうしてお話を聞きました。
ウミガメの産卵が行われると連れて行っていただけるんですけれども、それの、がないと見てビデオを見て待ってるんですね。でもワクワクして8時から10時まで待っていました。本当に自然のことですので必ず見れるという保証はありません。でも近くにいれたということでお話を聞きながらとってもロマンティックに感じました。子どもたちにそのウミガメで、秋になると寒くて海に帰しても死んでしまうということで、秋に生まれたカメは小学校で育てるらしいです。そして冬を越して暖かくなってから海に帰すというのをずっと続けているそうです。とっても素敵な教育ですよね。御前崎小学校の子どもたちはとっても幸せだと思います。そしてウミガメ保護監視員という方がその活動をやっていらっしゃるということで、本当に大変な仕事だと思いますけれども、これからもぜひ続けてくださいませ。そして夜は浜名湖のホテルに泊まりました。浜名湖といったらうなぎですよね。次の日は浜名湖の観光をして遊覧船乗ってロープウェイ乗って、とっても暑かったんですけれどもね。でも雨じゃなくってお天気でしたのでいい眺めが見えました。そして美味しいうなぎ、松の屋さんで白焼きとタレのかば焼きを同時に味わえる2色まぶし丼、こちらは孤独のグルメと皆さんご存知ですか。孤独のグルメ2021大晦日でロケされていたということで、とっても美味しかったです。ぜひ皆様機会があったらいらしてみてください。それから次の情報は、一般社団法人国際スマイリスト協会発足会が開催されました。先日松尾徹会長にも出ていただいたんですけれども、この番組ですね、はい、こちらです。ありがとうございました。こちらの発起人総会が行われまして、無事に終了しました。それで松尾会長は理事長ということになりました。理事長が松尾徹先生、副理事長はやはりこちらにご出演いただいたコラムニストの引田義明さんです。そしてスマイリストゴールドメダル授賞式が行われました。お一人は子ども食堂をされている栗林千恵子さん、もう一人はガーディアンエンジェルをなさっている小田圭司さんです。そして記念講演は引田義明さんによるスマイルを世界に、こんな大変な世の中だからこそスマイルが必要なのではないかという松尾理事長のお考えです。コロナ禍、ロシアによるウクライナ侵攻、大変な世界の中で一番影響を受けているのは子どもたちです。学生に笑顔について書かせたところ、ポジティブな答えよりもネガティブな答えが多かったそうです。冷笑とか嘲笑とか、悲しいですよね。やはり笑顔は幸せじゃなくちゃいけないと思います。笑顔はやる気や幸福感を感じるドーパミンやアドレナリンが出てきます。まず口角を上げて笑顔を作っていきましょう。そうすると自然に笑顔になって、そして相手の方も笑顔を見るとまた笑顔になると思います。私も将来のために何ができるのか、国際スマイリスト協会の一人として若い人たちに元気を、元気と勇気を与える、そんな機会を作っていきたいと思いました。どうぞご協力いただける方、こちらのサイトまでお問い合わせくださいませ。よろしくお願いいたします。それから今日ちょっともう一つあるんですけれども、アンサンブルオブエンライトメント2022アレンジも妙というコンサートに行ってまいりました。アレンジの妙というので、Facebook もあります。こちらもご覧になってくださいませ。とっても素晴らしい
音楽家の長岡さときさん、芸大出身で、こちらはちょっと今あの浴衣の写真になってしまってますけど、すみません、私の方がちょっとあの写真が用意できなかったので。でその長岡さときさんは芸大出身で北海道教育大学特任准教授なさっています。横浜シンフォニエッタコンサートマスター、神奈川フィルハーモニー管弦楽団、さまざまなことでゲストところでもゲストコンサートマスターとして活動されたり、指揮者もなさっていらっしゃいます。でその中で、アレンジの妙というコンサート、国立市民ホールスタジオでありました。でその中の一曲、オーボエとバイオリンのための協奏曲っていうのがあったんですけれども、そこで、私の長男も、オーボエで出させていただきました。素人なんですけれども、素晴らしい先生のご指導で素敵な機会をいただきました。他の皆様も、皆さん素人の方がほとんどということなんですけれども、本当に素晴らしい演奏で、やはり長岡さんの素晴らしい指導力と皆様の本当にこう音楽に向かう姿勢、すごく心打たれました。ありがとうございました。もうなんか盛りだくさんでちょっと時間が過ぎてしまいましたが、次は歌姫とセバスチャンの皆様のミニコンサート、よろしくお願いいたします。我は海の子です。どうぞ。彩り緑をご覧の皆様、私たちが歌姫とセバスチャンです。今日はこちらシュトラウスハウスからお届けいたします。ありがとうございました。素晴らしい演奏、メゾソプラノ、ソプラノ前田陽子さん、メゾソプラノ木村真紀さん、ピアノ河合良一さん、アートにエールに選ばれた素晴らしい皆様の演奏は真紀エポックでも紹介されています。検索してみてくださいね。ありがとうございました。それでは次に朗読に参ります。夏の晩型あった話、小川未明。おじさん、今度飴屋さんになったの？まさちゃんは顔なじみの紙芝居のおじさんが今日は飴の入った箱を担いできたので目を丸くしました。本当だわ、おじさん飴屋さんになったの？と花子さんも聞きました。ええ、飴屋になりましたよ。どうして？紙芝居がたくさんになって話では流行りませんから、これから飴で何でも作りますから買ってくださいね、とおじさんは言いました。そこへエイちゃん、マコトさん、トシちゃんたちが集まってきました。
おじさん、猿でもタヌキでも何でも作れて。 A ちゃんは不思議そうにおじさんの顔を見ました。いつおじさんは稽古をしたんだい、と誠さんが聞きました。おじさんは元からこの方がお話よりもうまいんです、とおじさんが笑いました。まさちゃんはお家へ駆け出して行きました。としちゃんも続いて行きました。お母さんにお足をもらってくるためです。そのうちまさちゃんはニコニコしながら戻ってきました。何をこさえてもらおうかな、とまさちゃんが頭をかしげました。まさちゃん、うさぎがいいだろう、とまことさんが言いました。うさぎなんかつまらない、それよりかゾウがいいな。ああ、ゾウがいいわ、と花子さんが言いました。まさちゃんは動物園に見たゾウのことを思い出して、それがいいと思ったから、おじさん、ゾウをこしらえておくれよ、とお足を渡しました。はいはい、ゾウをこしらえますかな、と言っておじさんは飴を管の先につけて丸めたり吹いたりして、やっと一匹のゾウが出来上がりました。するとこれを見た子供たちは笑い出しました。おじさん、これがゾウなの？ゾウと見えませんか？鼻が足みたいだ。尾があんまり大きくってみっともないよ。みんなはゲラゲラ笑い出しました。おじさんは決まりが悪くなって、ゾウは下手ですから何か他のものを作ってあげましょう、と言いました。けれど子供たちはもう信じませんでした。おじさんはやはりお話がいいよ、とトシちゃんが言いました。ああ、お話がいいね、とみんなが賛成しました。夏の白い雲が動く空の下の原っぱで、子供たちはおじさんを取り巻いてかわいそうな子供のお話を聞きました。絵紙はなかったけれど話が上手で目に見る気がして、みんなは感心して聞いていました。お話が終わるとおじさんは飴を分けてくれました。おじさん、タヌキやゾウを作るよりよっぽどお話の方が面白いよ。もうそんなもの作るのおよしよ。じゃあまた明日から紙芝居の道具を持ってきますかな。僕たち他の人のを聞かないから。ありがとうございます、と人のよいおじさんは喜んで箱を担いでお家へ帰りました。こんな子供たちの風景、今もどこかで見られるでしょうか。あったらいいなと思いました。それでは今週のトピックといろんな話に参ります。先ほどもう一つイベントのところでお話を忘れましたが、浴衣の浴衣ざらいという着物教室の会がありました。その時にとっても久しぶりに皆さんと一緒に浴衣で踊ることができて楽しかったんです。これは越野純子さんの着物と帯着付けをしていただいたのは宮内かなえ先生、そしてヘアメイクは上田美恵子先生です。とってもロマンティックに仕上げていただきました。これは車中の皆様と一緒に撮った写真です。本当はもっともっと写真があるんですけれども、また次回ご紹介させていただきます。今ドバイに向けて練習中です。そして今週の色です。猛暑が続いていますね。そこで皆さん、どんな色を着たら落ち着くと思いますか？青なんですね。青というのはとても落ち着かせてくれる色なんです。血圧を下げてくれたり、気持ちを落ち着かせてくれる色です。こちらもアズーリの青もテーブル、椅子、そしてパンダちゃんの
目、足、手、これを見ると癒されますか？青は世界中でも最も愛されて好感の持たれる色なんです。青が嫌いだという人は少ないと言われています。そんなことで私は今日ターコイズブルー、少し明るめの青を着てまいりました。海や空などの色を見ると落ち着きますね。青のイメージからそう感じるだけではなくて、実際に脳が働きかける作用によるものです。青を見ると自律神経の調整を行っているところがこう刺激されて、セロトニンという神経伝達物質が分泌されます。セロトニンは癒しホルモンと呼ばれています。皆さんもブルーを身につけてみてください。そうすると気持ちが落ち着いていますきます。そして寝室に例えばブルーのカーテン、ブルーのシーツ、そうするとゆっくりと眠れると言われています。それから印象できる人、真面目な人に見られたいとき、ブルーを身につけてください。就職活動のときにブルーのネクタイをつけると印象が上がりますよ。女性もブルーのシャツ、私は黒のスーツよりもネイビーの方が優しく誠実に見えると思います。お試しくださいね。そして色のご利益は仕事が良くなる、そして出会いがあると言われています。そんな時にブルーを使ってみてください。それでは動画をご紹介して、その後綺麗な素敵な女優さんの登場、望月桂さんです。よろしくお願いいたします。Even if the sun will stop to shine, I will choose to be your one. But you'll never be replaceable, such a precious you are. Thinking day and night about you, it's my heartwarming time. Oh darling, please don't be far anymore.It's not as strong as tired of all. Is it to be broken, fading free? But I surely know it's wrong for us. We don't need anyone. Through the day and night, I will keep on watching over you. Cause I'll be with you. Just giving it up.
それでは望月桂さん、どうぞ。こんにちは。望月桂です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。かわいいでしょ。本当にね、あの一番最初お会いした時は、ミスブライダルモデルコンテストだったんですよね、はい、そのファイナリストで、レッスンの時に、はい、そうですね、はい、ビューティーキャンプのね、そう、そのビューティーキャンプの、セミナーの写真がありますでしょうか。はい、そうですね、こちらですね、うん、懐かしいですね。はい、ね、もうこれ何年前になるんですかね。2019年の大会だったから8年の夏頃です ね, ですね。そうです、冬かな、冬頃です ね, そうですね。あー懐かしいね。皆さんとっても一生懸命聞いてくださっててね、うん、カラーとヘアメイクということで、そうですね、あのコンテストに出るにあたってどんな色のドレスを着たらいいのとか、うんうん、ね、すごい可愛かったです。ありがとうございます、うん、スプリングカラーがね、色白でピーチスキンですから、色にスプリング系とか、うんうん、何でしたっけ、オータム、オータム系とか、ウィンターとか、いろんな種類あるのをこの時に初めて知りました、はい、とても勉強になりました。ありがとうございます。でまさかね、こんな風な形で再会するとはね演技のワークショップで、はい、そうですよね、再会してびっくりして、マスクして最初気がつかなくって、うんうん、気づかなかった。私そこの場所がね、分からなくってうろうろしてて、うんうん、ここエレベーターこれでしょうかって聞いたのがね、そうですね、桂ちゃんでしたね、はい、そしたらその後にみどり先生ですかって言われて、えそうなんです、どこだったかしら本当に嬉しかったです。はい、次の写真ありますか。そう、これがね、ブライダルモデルの時の写真ですかね。はい、大会にエントリーした時の写真です ね, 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 ですね。本当になんかこう、理想の花嫁さんっていう感じですよね。ありがとうございます、うん、ね、この写真、うんうん、懐かしい、私が撮ってました。緑のドレス着たんですよ、ね、とっても良かったですね。これ自分で選べないんでしたっけ、はい、選べるんですけど、早い者勝ちで、あそうだよ、ね、どうしようかなって悩んでるうちに、うんうんうん、なんかないない、あ持ってかれた、あ持ってかれた、桂ちゃんらしい、どうしようどうしよう、あじゃあもう緑でいいやみたいな、うん、そうだ感じででも素敵でしたよ、うんうん、ね、そこがやっぱり桂ちゃんのいいところかな、はい、ありがとうございます。次はありますか。これが大会の後で撮っていただいた、ね、はい、一緒に特別審査員をした林さとみさんと砂山さつきさんと一緒だったんですよね、うん、懐かしい。でもこの写真でね、また再会する時はその時4年前思わなかったですね。そうです ね, ね、うん、本当ご縁って不思議につながっているものですね。本当に次お願いします。おこれは素敵な水着姿、これ大会の時でしたね。そうですね、水着審査の時のやつです ね, ね、うん、とっても素敵でしたよ。やっぱり若さ、若さって本当すごい、ね、次お願いします。これがかドレス審査ですね、はい、そうですね、これ本当やっぱりね素敵でした。うーん、これは、うん、あのドレス、うん、ちゃんと撮るぞと思って、あこれは大丈夫だったの、よかった。でこれぴったりだったもんね。倍率が4人だったんですよ、うんうん、私含めて、はいはい、それで、うん、じゃんけんで勝ち取ったんですよ、うん、すごいじゃない、じゃんけんは強かったんだ、運が良かったです。良かったね、素晴らしい。次の写真はこれは、これは、はい、ブライダルモデルで全国大会に出場したことをきっかけに、うん、その知り合いの人に、はい、あのファッションショーに呼んでいただいて、はい、でその時 の,、うん、あのいいステージ裏の写真です、はい、ね、やっぱりスプリングカラーの可愛いこう、うん、ね、コーラルピンクみたいな感じが似合いますね。なんか、うん、なんだろう、ちりめんの生地に、うん、あのレースみたいな感じ で, 素敵です、ね、そうなんかオリジナルのドレスで、はい、なんていう方のショーだったんですか。ですね、うん、ちょっと忘れちゃったかないろいろまた今度教えてねはい、はい、すいません、いえとんでもないです。次はこちらはヘアメイクショー
で、コンセプトウェディングドレス、はい、でメイクもヘアメイクも、うん、全部していただいて、うんうん、そのコンセプトは、うん、あの私がクラゲ姫で、うん、もう一人の方があの貝殻姫みたいな感じでヘアセットしていただいて。クラゲって自分で選んだの？いや、なんかじゃなくてなりました。ヘアメイクさんが決めたんですか？決めていただきましたね。どうなんのかなと思って。なんか素敵ね。ありがとうございます。いい感じじゃない？クラゲ姫、クラゲ姫って初めて聞いた。なんか、はい、クラゲみたいな、こう上からふわって、なるほどね、でこの三つ編みが、ね、いいかもしれないですね、みたいな感じで涼しげでいいね。次の写真お願いします。これまたすっごいよく似合ってますね。美しい。こちらはミススプラナショナルの、うんうん、あの潜在写真の時に撮った写真で、はい、これは何年ですか？これは2020年ですね。じゃあ2年前だからね、はい、さっきのブライダルモデルよりもちょっと大人になって。そうです、ね、はい、大人っぽく素敵に。なんかこれ、うん、これの時に、うん、あの一緒に大会するファイナリストの仲間の人に借りた、はい、お借りしたドレスで。あ、そうなの、ぴったりじゃない、サイズが。すごい優しい、優しい方でしたね。一緒のライバルなのに。そうなんですよ、ね、すごいいい環境でミスという戦いに挑めたなと思ってます、うんうん、素敵ですね。いい大会ですね。はい、ね、あったかかったです。大事なね、お友達ですね。そうですね、はい、次の写真はこちら。これはその大会ですか？そうですね、はい、大会で、うん、あの何、うん、賞を取った人たちで撮った、はい、うん、あ、なるほどね、写真で。何の賞だったんですか？私は、はい、ベストタレント賞という賞をいただきました。はい、どういう賞なんでしょう？賞なんて言って、うん、なんか動画審査があって、うん、この時は本当にコロナになりたての、はい、まだ世間がどうなるか分かんないみたいな時だったので、はい、対面の審査というよりは動画の審査で、はい、で私が上げた動画がなんか面白かったらしくて、自分で作ったんですか？自分で撮りましたね。頑張りましたね。もうすごい、はい、もう大変でした。そうなのね。はい、はい、ありがとうございます。で次お願いします。これは、こちらはあのモデルが終わってというか、うんうんうん、やっぱり女優になりたいと思って、うんうんうん、最初の1年は映像で出させていただいてたんですけど、はい、あの、うん、演技力とか経験値を上げるために舞台に出た方がいいと言われて、はい、初めて出た初舞台の写真ですね、はい、こちらはあのウィッグをみんなかぶってアメリカンコメディという感じの舞台をやらせていただきました。年代はいつなんですか？年代は現代なの？そうですね、多分現代くらい、うんうん、なるほど。これもそうですね。そうですね、ハタルちゃんが前に座って、はい、はい、あのこういう風にしてます、うん、やってる表情ね。これが最後のフィナーレの場面なんですけど、最後のセリフを言った時の写真です。そうなんですね。そのセリフはなんていうセリフだったのかな？笑顔よって。あ、そうなんだ。あら、いいじゃない。ちょうど今日国際スマイリスト協会の話をしたから、笑顔よっていうのがポーズにしようかしら、今度ぜひ使ってください、ね、笑顔よ。ちょうどいいかもしれない。ちょうど話がちょうどつながりました。お、ご縁がありますね。ありますね。すごい、4年ぶりの再会の、ね、今この場で笑顔がね、つながって、またつながるっていうのがね、すごいすごいすごい。でこちらが舞台の写真ですね。こちらはそうですね、うん、同じ舞台なんですけど、はいはい、オムニバスの5本立ての、うんうん、舞台だったので、はいはい、私はさっきのアメリカンジョークのシェアハウスという舞台と、こちらの立候補という舞台の2つに出させていただいて、その時のお写真ですね、うん、なるほどね、はい、はい、次お願いいたします、はい、でこれは次の
番宣ですね、はい、こちらは、うんうん、9月の17日18日に行われる小鳥の水浴という二人芝居の、チラシになります、はい、いいですね、はい、見たいですね。絶賛稽古中なので頑張ります。楽しみにしてます。ありがとうございます、はい、そしてなぜ、はい、女優さんになりたいと思ったんでしょう、はい、いつからそう思ってました？私は音楽の高校出てから、うん、音楽の専門学校に入りに上京してきたんですけど、はい、そこ元々出身どちらでしたっけ？山形県の米沢市出身です、うん、はいはい、それで、うん、なんか女優になりたかったんですけど、うん、子供の頃から、うん、なんか間違ってボーカル学科に入ってしまって、うん、でそのまま2年間ボーカル学科で卒業して、うん、はい、で、うん、まあちょっとなんだろう、諦めるとは違うんですけど、うん、その芸能界なんて、うん、なんかなんだろう、なりたいと思ってもなれないだろうみたいな感じで、うんうんうん、はい、諦めがあったから、うん、はい、まあ勉強だけして、うん、あとは働いて、うん、で普通に生きてこう生きてくんだろうなと思って、うん、でまあ生きてたんですけど、はい、その一つ目、うん、新卒で入ったのが、うん、警察音楽隊のカラーガードという踊る仕事で、でそれで、うん、それがすごく楽しかったので、うんうん、あ違う楽しかったんですけど、うん、なんかやっぱり人前に出て踊って、うん、それはそれでいいんだけど、うん、でもやっぱりどうせ人前に出るんなら、うん、こうカラーガードの私としてじゃなくて、うん、私という私として出たいなっていう欲望が出て、うん、その仕事は2年くらいで辞めて、うんうんはい、でまあちょっといろいろあったんですけど、うんうん、やっぱり女優になろうということで、うんうん、あ芸能界に入ろうということで、うん、東京に帰ってきて、うん、それで初めて、うん、挑戦した芸能系が、はい、ミスブライダル2018年でした。そうだったんですね、はい、じゃあそのなんていうのかな、運命的なこの出発の時を私は会えたってことですね。そうです、まあ、嬉しいですね。そこがきっかけで広がってたわけですね。はい、あとなんだっけそして あの、はい、舞台に東京に来て、はい、今度はまたもう一回女優さんやってみようと思って、はい、そして舞台に出るんですかね。舞台に出ましたね、はい、でその最初の舞台のお写真がありますでしょうか、はい、あ、ないかな最初の舞台の写真最初の舞台は何ていう舞台だったんでしたっけ。あ、最初の舞台がさっき出していただいた、はい、さっきのね、はい、あのウィッグのやつとこういうふうにしてるやつと、それが最初の舞台ね、はいはい、でそこからちょっとどうしてなったのって私が聞いたからちょっとね話が戻りましたけれども、またここに戻って、そしてそういうふうに舞台を、はい、舞台に出て演じるようになって、はい、そして、まあ、舞台もやってるんだけれども今映像の方も頑張ってるんですよね。そうですね、はい、映像で、うん、自己プロデュースなんですけど、うん、何PV とかも撮ったりとかして、うん、それ PV 自分で作ったの？撮影はお願いしたんですけど、うんはい、編集とかは大方自分でやりました。カズラちゃんってね、見た目は本当に大和なでしこあのブライダルモデルの花嫁さんぴったりだなっていう、そういうこう可憐なねイメージなんですけど、うん、シーンはしっかりしてね、お話ししてるとすごいなっていうふうに圧倒されてきます。あ、ありがとうございます、うん、PV ちょっと流してください。 ありがとうございます。これ、うん、あれマイク入ってますかね。入ってますよ、はい、これいい、実は、うん、前も流していただいたことあります、うん、他の、うん、ところで他の、そうなんだ、素敵素敵、バカで、うん、すごいいいじゃない。あと10分になってきましたけどね。でもかわいい。この時はおでこ出してた時代なんですけど、うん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 、おでこ出すのもかわいいんじゃないかな。いや、もう髪型ですごい悩んで、
斜めにしたり、うん、ロールバックにしたり、うん、でさこの前、うん、前髪切りすぎちゃったんですよ、うん、でもそれがすごい 評価良かったから、うん、ちょっとそれでしばらく定着しようかな、うん、前髪そうそう切ってるね、はい、今も可愛いですこれどこ歩いてるんですか。これは江ノ島ですね。江ノ島ね、いいですね、はい、朝の早い時間だ、うん、台だったんで、なるほどね、人が少なくて撮りやすかったです、ね、でもこれ撮影も大変ですよね、カメラマンさんもね。そうです ね、 ね、うん、でもとっても素敵な映像、白黒とカラーと、はい、両方撮って、はい、ミックスしたの、カツラちゃんが。あ、なんか白黒は撮ってくれた人が、はい、あのセンスで出してくれて、はい、素敵素敵。江ノ島ってやっぱり絵になりやすいですかね。そうです ね、 ね、どこを撮っても綺麗なんで、ね、すごいサングラスもいい感じ目から紫外線入るって言いますから、うんうん、そうですね、はい、だんだんこう走ってね、かわいい。貝殻を拾ってるかな。この日8月31日だったんですよ、はい、だから、うん、すごい海人いなくて撮りやすかったですね。そうですね、人がいるとね、はい、あ、そうか、夏休みのもう最終日っていうかね、うん、お、かわいい水着姿になりました。これ大会の時に着た水着で、うん、ね、はい、すごいスタイルいいありがとうございます。すごいこのビギンも似合いますね、色もね。ありがとうございます。今日の私のこれの色とね、似てますね。そうですね、ターコイズブルー、うんうん、似合う色だと思います。水色いいですね、ネックレス、ね、いいですね今日のブルーというテーマで、うん、やっぱ合いますね。合いますね、ね出会いというね、うん、あの言葉もあるということで、また今日見てくださった方が何か新しい出会いがあるかもしれませんね。ですね、はい、それでは次、だんだんね時間がなくなってきました。はい、そしてまたもう一つの動画がありますね。一番最初の猫ちゃんの、あ、はい、ね、あれを流しましょうね。昨日公開したてのほやほやですね、まだほやほや、はい、乗りたての、はい、じゃあそちらをお願いいたします。はい、お願いします。これは捨てられた一匹の猫と飼い主の物語。ご主人は猫役で、かわいい。ちなみにこの方が、ね、あの原案の方です。そうなんですか。みー結構、ごめんね、独特な世界観を持ってる方で、脚本家さんってことですか。そうですね、なんかでもぴったりのイメージだったんじゃないですか、うん、なんか選んでいただきました。いいですね。み恥ずかしいかわいいいいですね。これはあのどここでどうやって見れますか。YouTube で、はい、あの公開してるので、うん、はい、どこを検索したらいいのかな。私は捨てられた。シネマッツンチャンネル、うん、あ、そうか、シネマッツンチャンネルね、検索して、マッツンのですね。そうです、はいはい、マッツン見てますか見てますか。かわいそうに捨てられたミーはあてもなくさまよった。載せていただいてます。ツイッターとかでもあのリンク載せてるので、よかったらフォローお願いします。カツラちゃんのツイッター、はい、ね、そして検索するといろんな活動が見れますね。はい、今度の舞台のこととか主にツイッターでばっかり書いてるの で、 そうなんですね。フェイスブックとかも一応やってるけど更新率悪いです、うん、なるほど、
ツイッターをね、はい、メインにやってらっしゃるんですね。はい、かわいい猫ちゃん木の上で 寝ました。これは猫ちゃんをこう研究したりしてみましたか？いや、うん、私のイメージの猫でやりました。あと5分となってしまいましたね。早いです ね早いですね。あっという間です、この動画を流しながらお話を、ね、したいと思うんですけれども、はい、これからの活動はどんな風にしていきたいですか？これからの活動は、うん、あの私あのいろんな人に個性的とか特徴的とか、はい、なんかを感じるって言われるので、その個性を生かして、その女優でもモデルでもなんですけど、なんか自分っていうブランドを高めてなんか活動していきたいなって思います。私は猫なので、カズラちゃんは小さい時に、ね、大変なことも経験したっていうふうにお話しくださいましたよね。そうですね、あのこんな残り少ない時間になってしまったんですけど、あの子供の頃大怪我してしまったことがあって、それの後遺症でがあって、その社会で働いてた時にバイトでも正社員でもなんですけど、やっぱりなんかなんでこんな生きにくいんだろうって自分でも気づかなかった障害で、そのなんだろう、すごい自己を否定してたんですよ。なんでできないんだろうって。でもよく調べたら、子供の頃の大怪我の何後遺症がやっぱり影響してるかもしれないっていうことで、そのそうですね、障害を認めるまで結構時間かかったんですけど、それも含めて私自身って思えるように なりたいのと、なった上でそれを生かしていきたいっていうところで、女優とかモデルとかをしていきたいと思ってます。なんかね、そういうことがすごく感じられます。あ、本当ですか？なんか魂っていうかね、なんかただの可愛いだけのカツラちゃんじゃないというふうに私は最初から思っていて、実はコンテストの時もレッスンの時も、とっても目立っていたんですよ。本当ですか？はい、だから印象的に残っていて、あのだから私もあの写真を撮ってたんだと思うんですよ。そうなんですか？そうドレスの写真とかね、なんか3年以上前で携帯の機種も2台も3台も変えた後だったから、データが消えてしまってたんですよ。私持ってたんですよね。そう、持っててくれて、すごい、あ、懐かしい、嬉しいって感動しました。よかったです。だからそういうことで、やっぱりカズラちゃんはそういう本当にね、大変なことを乗り越える力があると思うんです。魂が綺麗な人で、何かこう人を癒すことができる人だと思うんですね。この猫ちゃんの役がぴったり、はい、癒しの存在で、あのみんなに笑顔を見せてください、ね、はい、笑顔にできる人になりたいです ね素敵です、はい、人生を一言で言うと何でしょう？どうしよう、なんか何でもいいのよ、カツラちゃん。人生を一言で言うと、まあなんか軸、悲しくても嬉しくても、私は私みたいな、素晴らしい、私は私、若くても年老いても私は私かなっていう、素晴らしい、素敵なことね。軸がぶれないってことですね。そうですね。で最後に素敵なスマイルポーズで、はい、締めたいと思います。本当にいっぱいいっぱいお話をもっと聞きたいんですけど、残念ながらちょうど時間になりました。はい、カツラちゃん、本当に素敵なお話ありがとうございました。ありがとうございます。本当に嬉しかったです、再会もね。私も嬉しかったです。またこれからもどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。最後のポーズ、はい、笑顔、皆様も笑顔大切にご自愛ください。ありがとうございました。ありがとうございました。